アニョハセヨ皆さん、とにかく龍馬は今アップウチョン駅なんですけど、あの駅の方行ったら道路がね結構広いんで、今この上に行かないといけないんですけど、うるさいんでスタートをこの下の方で、道路の下の方でやってみました。で、ジョンは今マッポーグチョン駅にいるんですけど、マッポーグチョン駅からあのテレビ局が多いあのスーソワヤンの近くまで行ってみたいと思います。建物がめっちゃかっこいい。あ、この中にチャンネル A があるみたいですね。17階にスタジオドラゴンさん入ってますし、14階に CJENM とスタジオドラゴン、入ってますし、いっぱい入ってる。チャンネル A は7階から3階まで。へえ。こんな感じですね。チャンネル A さんとか CJENM さんとか別の建物、なんか一つの建物あるんかなと思ってたら、スタジオドラゴンってあれですよ、めっちゃ有名なドラマばっか作ってるところ。見せよ、スタジオドラゴンさん。そう、ドッケービもそうやし、ミセンもそうやし、あ、こっちか。最近流行ってるドラマはだいたいこっち、ドッケービ、ワンイデンなんだ、ミスターシャンシャイン。とにかく大きいドラマばっかやってるところ。 MBC さん、ここ近くに行ってみよう。ここにないテレビ局もいくつかあるんですけど、だいたいねここにあるっていうので、サンアンドンが有名なんで歩いてみましょう。あ、熱っ火が出たら熱い。空も綺麗でしょ、今日なんか全部綺麗やな。おー、 NBCカフェがあったらね、あ、スタバがあったけど、外にこっち側はテーブルがない。カフェがあったらね、ちょっと水分補給をしたいですが、俳優さんたちの手のこれなんていうの、ジョジヌンさん、これはなんて言えんの、リュンさん、台湾さん、あ、台湾の俳優さんか。これはモニュメントありますよ、行きますよ。あれ、皆さん分かってると思う。パクシネさん、タジウォンさん、こんな下に置いて大丈夫な。お、皆さんご存知のナムジュヨクさんでしょ、また皆さん知ってそうな方いらっしゃるのかな。ジョンガがテンション上がる。ボアさん、アンユーさん。どこにいんのかな、どっかいるでしょ、あそこの最後まであるから。 SBS さん、 YTN さん、ここ MBC、 ここ全体的に MBC。 ここなんか休むのにいいですね、この辺り。なんか無ハンドじゃんちゃうわ。じゃあ最近このモニュメント
見たのはあれやわ、あれあれ、ラホンジャさんだ、ラホンジャさんだ、でいつもこれ出てる気がします、このモニュメントが。あれ発音難しいな。サロン엄청많아요。外にテーブルがあるところはカフェがあるんですけど、みんな座ってるから、うん、これ皆さん覚えてる？なんかモニュメントって大体人なんですかね、どうですか、どこに行っても人って感じがする。そういえばもした、今のもしね、実物で見たらもっとかっこいい感じがする。ここに勤めてる人たちが来るんじゃないかなと思うぐらいのところです。ああ、ここホテルやって、スタンフォードホテル。BGM なければ、そっか、入って、じゃあ BGM があったら出てきて公園で飲みますね。一応人がいないからどうでしょうか。 BGM クラシックなんですよ。그럼고구마로주세요。차가운걸로요하고이거황치즈와카로하나주시겠어요감사합니다고구마따뜻한거맞으시죠어아니요아이스요네 오예쁘네こんな케이크もあったね。今日はね、実は今日また何も食べてないんでマカロン頼んじゃった。糖分必要。あ、サンドイッチこっち側にありましたよ。サンドイッチここにあって、生クリームクロワッサンやって、すごいな、なんか美味しそうやな。グラノラヨーグルト、これブルーベリー、これ普通のやつ、いっぱいあります。マカロンかな、小腹空いてる、この時間小腹すくう時間ですよね。これ一口頑張る。飲んでみよう。さつまいもだって、なんかホットの方が美味しい感じがするんですけど、アイスでも美味しい。めっちゃネイルっぽい、似合うでしょ。めっちゃ一緒やん色。このまま一口はちょっとね、良くないんで。手がめっちゃ黒い。ここかな、中は入れないと思うんですけど、もちろんどんな感じなのかが見たくて。立ってる、日本人学校、日本人学校、あ、日本語書いてるわ。
書いてる書いてる、日本語書いてるの。じゃあテンション上がる。なんで？この日本人学校って、あれかな、大阪にある韓国人学校みたいな感じかな。なんかマッポグに意外とあの日本人が集まってるっていう話は聞いたことあるんですけど、意外との理由はここに学校があるからかな。へえ、すごい、日本語いっぱい書いてる。ソウルで日本語見えるからなんか不思議。大阪とかにある韓国人学校はまあまあ小さい気がするんですけど、大きいよねここは。気になる日本人学校。ここジョーは多分ね、ちゃんと覚えてないんですけど、だってこんな大きいよ。ちゃんと覚えてないんですけど、この学校の存在を知ったのが、またこれも求人情報やと思います。求人情報になんか先生を募集しますっていう感じで書いてあって、何と思って調べてみたらこんなのあんのと思って、またモニュメント、ちゃんと言ったよ、ドキュメントじゃなくてモニュメントって言ったよ。なんか夜になったらライトつくんですね、かっこいいわこれ。もう MBC 好きなのかな。どうですか皆さん、かっこいい。夜のが素敵ですよね、本当かっこいい。じゃじゃん。じゃあ皆さん、楽しい日曜日の夜を過ごしてください。じゃあまたね、안녕、갈게요。안녕。